水揚げされた、カツオ特徴的な縦島が出ている群営する。カツオカツオは、鈴木サバカに属する魚の一種。段階、外洋性の大型肉食魚で、一族一種を構成する。地方名やマナガツオ、ソーダガツオやハガツオとの判別名として、本ガツオやマガツオ、コヤツビンゴ、ヤタ、サツウ、マンダラ、スジガツオなどがある。大型のものは、全長1メートル。 体重18から2 0ラムに達するが、漁獲が多いのは、全長4 0トルほどである。体は防水型で、おひれ以外の角ひれは小さい。鱗は、目の後方から、胸びれ、側線周辺だけにある。背側は濃い藍色で、腹側は無地の銀白色。興奮すると腹側に4から10畳の横縞が浮き出る。死ねと横縞が消え、縦縞が現れる。 平らそうだ、まるそうだ、ハガツオなどの類似種は複側に縞模様が出ないので区別できる。さらにスマは背中側後半部に斜めの縞模様があること、ハガツオは顎ががっしりしていて背中側に細い縦縞模様があることも区別点となる。全世界の熱帯、温帯海域に広く分布する。日本では太平洋側に多く、日本海側では稀である。 摂氏19から23度程度の暖かい海を好み、南洋では一年中見られるが、日本近海では黒潮に沿って、春に北上、秋に南下という季節的な海遊を行う。植生は肉食性で、魚、甲殻類、糖足類などの小動物を幅広く捕食する。また、流木やヒゲクジラ、ジンベエザメの周辺に群がる習性もある。これは、 カジキから身を守るためと言われているが、反面カツオが集めたイワシをクジラが食べたりもするため、水産庁の加藤秀弘に強制ではないかと指摘されている。これらの群れはクジラ付き、サメ付きと呼ばれ、鳥付きとともに漁業の際のカツオ群を見つける目安にもなっている。カツオは日本の水産業において重要な位置を占める魚種の中にある一つとされている。 日本の太平洋沿岸に生息するカツオは、夏に黒潮と親潮とがぶつかる三陸海岸沖あたりまで北上し、秋に親潮の勢力が強くなると南下する。夏の到来を告げる、その年初めてのカツオの水揚げを、初月をと呼び、沈徴される。油が乗っていないためにさっぱりとしており、この味を好む人もいるが、3月初旬の頃のものは、型が揃わず。 比較的安価である。油が乗り出すと高値になっていく。八ガツオは港によって時期がずれるが、食品業界では漁獲港の大きい高知県の八ガツオの時期をもって毎年の八ガツオとしており、消費者にも浸透している。軟化するカツオは戻りガツオと呼ばれ、低い海水温の影響で油が乗っており、北上地とは異なる食味となる。 戻りガツオの時期も港によってズレがあるが、一般的には秋の味として受け入れられている。北上から南下に転じる宮城県、金華山沖では、初ガツオといっても脂が乗っているため、西日本ほどの季節による食味の違いがない。また、南下は海水温に依存しており、陸上の気温との違いがあるため、秋になった頃にはすでにカツオはいない。日本では、 古くから食用にされており、大和朝廷は、カツオの干物など加工品の剣能を課していた記録がある。カツオの語源は、身が硬いという意で、カツオに由来するとされている。カツオの字も、身が硬い魚の意である。カツオ節は、新鮮の一つであり、また、社殿の屋根にあるカツオ儀の名称は、カツオ節に似ていることによると一般に言われている。戦国時代には、 武士の演技家、次として、鰹節を、鰹節と漢字を当てることがあった。織田信長などは、産地より遠く離れた清洲城や岐阜城に、生の鰹を取り寄せて家臣に振る舞ったという記録がある。鎌倉時代に執筆された、つれ連れ草において、吉田健康は、鎌倉に住む老人が、私たちの若かった時代では、身分の高い人の前に出るものではなく、頭は、 仮想階級のものも食べずに捨てるようなものだったと語ったことを紹介している。鹿児島県枕崎市や沖縄県元部町などでは、ンゴの節句になると鯉のぼりならぬ、カツオのぼりがのぼる。歌川広重、魚づくしがつおに、桜、名所井戸百景、日本橋江戸橋作品名は、日本橋から江戸橋を望むのいい。右下の桶の中に、島模様が浮いていて、 息きの良い初ガツオ食材、料理カツオ、ブシカツオの実は、マグロなどと同様、熱を通すと著しくパサついた食感となってしまうため、多くの場合は、生のままか、生に近い状態で利用される。加熱用途としては、マグロに近い肉質の特性を活かし、ツナ缶の代用とされることも多い。カツオは、缶詰原料として重要であり、世界のカツオ漁獲の80%以上が、 缶詰にされ、世界のツナ缶詰の原料の70から80%は、カツオである。キハダマグロ等と共に、ミックスされることも多く、缶詰にした場合の味は、他のマグロ類と区別できない。日本では、カツオは、マグロと称して缶詰にすることはできないので、生食、節類での消費がほとんどである。刺身やた、たきなどで食用にするほか、カツオ節の原料でもあり、 魚食文化とは古くから密接な関係がある。また、カツオの量が盛んな地域では郷土料理としてカツオ料理が多い。生産は鹿児島県枕崎市が日本一を誇る。カツオのた,たき、ありがとうございます。